ヒロシです。新番組ヒロシなでしこ肉片ゲの制作に追われて猫の手も借りたいです。貸せるか！てか放送予定ないし。初志貫徹、俺たちの目標は素奈子ちゃんを立派なレディーにすること。早く家賃のプレッシャーから解放されたいしな。なんとか放送に間に合いました。間に合わさなくていいし。キノコを召し上がれ。差し出されたキノコがあまりにも美味しそうだったので、お姫様は思わずそれを一口食べてしまいました。するとどうでしょう、みるみるピンクの方は青ざめ、艶やかだった唇は精気を失い、とうとうダメだよ、今部屋入ってらん。なんかどっかで発禁ビデオ見つけたらしいよ。だってだって笑い声がしてるから機嫌いいんだと思って。バカだねお前。スナコちゃんの笑いイコール一般人の恐怖だってまだわかんないのか。てか飯な、い食べてんの見ちゃったよ。てか飯、ビデオも怖かったけどスナコちゃんのがもっと怖かった。どうしたなんだろう。普通がいいのにね。普通というと趣味はお菓子作りですみたいな。そうそう。飯はこんな感じってどうよ。朝窓辺に差し込む太陽と彼女の笑顔。おはよう、お寝坊さん。白いフリルのエプロンもまぶしく、庭で洗濯物を干す彼女。小鳥さん、ごきげんよう。テラスでくつろぐ俺に紅茶を入れる彼女。プリンを作ってみたんだけど、よかったら召し上がる？俺、甘いプリンもいいけど、もっと甘い君のキスをくれないか。やだ、ロマ君。小鳥さんが見てる。いいじゃないか。あん、ダメ。いいだろ？いやん、バカ。いやん、バカはいいから飯！俺は時折、ランマルの方が怖くなる。ひで。で、そういや、ユキ、お前なんでスナコちゃんの部屋なんか入ったんだ？ああ、そうそう。あのね。いっぱいキノコもらってきたから晩ご飯に使ってもらおうと思って。へえ、キノコか。先週食ったフレンチのメニューに美味しいのがあったな。よし、俺が作ってみるよ。ちょっと奥様聞きました？フレンチですってよ、嫌味な高校生よね。本当よね。で、そんなにうまかったのか。作れ、早く、今すぐ、迅速に、瞬時に。ウィーム、シュー。
ごく。スナコちゃん、今日のディナーは俺が作ったんだ。ここに置いとくから食べてね。食え、お前も食え。結構頑張ってはみた。の、まあ味は大丈夫っぽい。せっかくランマルが作ったんだ。いただこう。いただきます。それにしてもユキ、あんな大量のキノコを誰からもらったんだ？うん、それがね、昼間散歩してたら、ゴスゴス、ドリドリ、ゴスロイロリ、サバッサバヤシュミクバ。ふふんぬ、ランシングしてプラチナの焦るのもほとばしったことですし、クリスマスのに手に入れたレインの乙女キノコアンヌン。これを食せばたじどころんぬに。殿方の理想とする姫リミンヌに。メタモルフォーゼできるのですわんぬ。ヘルカラのパワーを身にまとい、未来を版キノコ食して王子様のマスキャスルンヌへ。おーい、忘れ物というわけなんだ。吐け、指突っ込んで吐くんだ。ああ、もったいない。お前も吐け、怪しも食わせんな。せっかくもらったのに。ごちそうさまでした、スナコちゃん。食ったの全部。まあ、スナコちゃん、まだ息はあるぞ。しっかりしろ中原スナコ、息の中原スナコ。ちょっと可愛いかも。ランマル、確かあのキノコこんなの入ってたよね。ああ、うん、ここんとこピンクだったから覚えてる。ああ、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。まあ待て。ランマル。臭い演出だ。目に来る、鼻に来る。ありがとうございます。こちらへ。ランマル、恐ろしい子。でも、でもスナコちゃん、レディーフォー。やっほーい、やじっただー。バンザーイ、バンザーイ、バンザーイ。おばちゃんの部屋に寝かせてきた。お疲れっす。あのヒラヒラフリフリキラキラな部屋に。すっげえ喜んでた。バカだな。楽だよ。嬉しくて。ごめんね、もう泣かないよ。でも明日になったら戻ってたりとか。つまらん、お前の話はつまらん。つなかちゃん万歳、レディー万歳。おはようございます。おはよう、こにゃいまじゅー。ス
すぐ朝食をお持ちしますね。あ、はい。お構いなく。早くね。なんか照れちゃうね。あ、気のせいか。いいから飯。おー、女の子っぽいメニュー。いつもの和食もいいけどね。うまそうだ。いただきます。クイズレディーへの道。それでは問題です。レストランで魚の骨や果物の種を口から出したいときはどうすれば。はい、恭平くん。はい、すなこちゃん。フォークかスプーンに乗せてそっとお皿の端にどうぞ。ピンポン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 。はい、正解。でもそれは少し難しいよ。それでしたら手を軽く握り、口元をお隠しになるようにして中に出し、それをお皿に。うん、口から直接お皿に出すのはご法度だよね。その通りですわ。やかましい。それではまた来週。マジ何これ。これなんで苦いの。これなんで甘いの。なあ、サラダにグミがパスタにヨーグルトが。あら、お口に合いませんでした。戻れ。あ、てめえ、今すぐ元に戻りやれ。こっちは昨日からろくなもん食ってねえんだよ。ごめんなさい。殴りかかってこないなんて。これが普通の女の子の反応だ。スナコちゃん、泣かないで。すぐ作り直しますから。いや、いいんだそんな。うんうん、食えるし頑張れば。本当ですか。嬉しい。危なかった。じゃあお洗濯してきますね。なあ、飯うまいもの。でもいいね、女の子がいるって。おばちゃんも元スナコちゃんも女だったけど、やっぱり乙女は違うよね。何か気のせいか。チッ、恭平も、もうスナコちゃんいじめちゃダメだよ、乙女なんだから。っていうか、その乙女、今からおめえらのパンツ洗うってか。何が乙女だよ。よろしく。ダメダメダメ、いけない。5本だ。こんなものが。自分でやるからね、ね。ドキン。俺としたことが。洗濯続けなきゃ。あ、びちょびちょ。ごめん。いいえ。飯腹減った。恭平、あ、チューしてくれ。乙女が家の中にいることで無一を裏切ってる気がしてきたんだ。は？俺もこんな気使うなら前のスナコちゃんはいい。同感だ。恭平がチューすればそのショックで戻るかもしんないじゃん。だったら紛らわしい言い方すんじゃねえよ。でもやだね、
家賃ただの方が大事。さっき戻れって言ったくせに。うっせえ、気が変わったんで。この浜の尺人手なし。家賃。喧嘩はいけません。皆さん仲良くしてください。そんなこと砂子ちゃんは言わない。砂子ちゃんはいつだって周りを引っかき回して場の空気を読まずにホラー一辺倒で何かにつけて鼻血を吹いては俺たちをパニックに陥れてたじゃないか。そんなひどい人許せません。いつもなら鼻血吹く距離なのにな。そうか、鼻血か。お色気作戦で行ってみよう。といえばランマル任せろ。準備早つか、やばい香りが。やっぱり竹中が。俺無理できない。大丈夫大丈夫、このテクニシャンが台本書いてあげる。腹減った。お呼びでしょうか。思考を呼べ。はい。台本2ページ目、そこでそっと手を取り引き寄せる。さあ何気にそこで光る。眩しい。そして胸にだけ押し倒せ。グッとググッと。アホ、エロ監督みたい。ここにはいられない。出て行く。早まるな。やだ、止めるな。じゃあ俺も出て行く。うるせえ、それより早く飯。お前ね、なんでそう自己中なの。もういい、風呂入ってくるわ。待てって。うわ、マジだ、死ぬほどお腹空いてるんだ。ったく、だから女めんどくせえんだよ。恭平。恭平だってまともなご飯食いたいでしょ。ちょっとチューしてみなよ。ちょっとでいいからさ。ねえ、風呂くらいゆっくり入らせろよ。ジャンプしますから。お背中流しますか。なあ、触るんじゃねえ。いやあ、たるよ。いつまでそんなんでいる気なんだよ。何をおっしゃっているのか分かりません。お話しください。恭平がチューすればそのショックで元に戻るかもしんないじゃん。早くしろ。チッ、全然痛くねえし。スナコちゃん。はい、ただいま。どうしたんだ。ふん。俺はこれからどうした。この匂い。お待ちどうさまでした。なんだかちょっと地味ですけど、茶色ばっかりで。なあ。メシ来たー。発色だ、これだ。最高ですか。最高です。あの、おかわりは。
ちゃん。スナコちゃんだ。スナコちゃんだ。戻った。おめえはさ、やっぱその方がいいって。何のことですか？なんでもねえよ。はあ。恭平、スナコちゃん起きた。キノコ、もう一回食わせてみる。お嬢様か。たとえ立つんだお嬢。それは明日のうち言えない。乙女か。天下5年の向こう。それは早乙女も言えない。セレブか。お姉様、妹は見…あ、言えない。これでは予告がグダグダです。誰のせいだ。次回眠れる森のお嬢様。またシンケル登場かよ。キッ払いせが。